keep us. 協力しよう。ははやっと人気店の絶品アイスクリームが買えたぞ。お、わあ、かっこいい。わあ、あの、訓練を始めますよ。え、二人ともどうしたんです？大変。スーパー接着剤だわ。この接着剤は効果が切れるまで離れないの。え、なんだって？これじゃ訓練はできませんね。家で来ます。回避訓練開始。それやった。それ、おおたたと。うわ。うわ。痛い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 。障害訓練開始。やった。やった。高くなってる。遅いじゃないか。そっちこそ。お腹すいた。いい匂い。二人とも腹ペコなんだろう。はい。だったらお互いに協力し合おう。まずはパスタを取って、それからピザだ。お、うん、ケチャップをかけよう。強いチームほど団結して協力し合うものなんだ。お、すぐに向かいます。ワニガメ盗賊団です。急いで向かいましょう。今回も大量だな。お、俺のも残せよ。ボス、どうぞ。うわ、危ない。無事でよかった。起き上がれない。盗賊たちは二部屋に分かれています。二手に分かれましょう。二人とも大丈夫かい？はい、問題ありません。警察だ。逃げろ。警察だ。わあ、あ、ベルマン君、パピーさん、捕まるもんか。それ、
逃げるぞ。待て。やっ。お。あった。これでも食らうがいい。おお、あった。お、あった。あ、ゲームがピンチだ。まいったか。急げ。わあ。もう意地を張り合うのはやめましょう。うん、二人で協力し合おう。はっ、それ。はあ。わだだだだだだ。なぜ止まった？電源を切ったのよ。もう逃がしませんよ。逃げろ。また起き上がれない。うるさい、みんな起き上がれないんだ。僕たちから逃げられると思ったか。あれ、君たちの手、効果が切れたんだ。ダブルゲームのワンポイントアドバイス。みんな、団結して協力し合うことはとても大切なんだ。たとえ一人では解決できない困難でも、みんなで協力し助け合うことでその困難を乗り越えることだってできるんだよ。みんな覚えたかな？お願い、いいねをしてね。しっかり寝よう。フェルマン、明日も早いんだから早く寝なさい。寝てたの。おやすみ。やった、これでママに文句を言われずに安心してテレビが見れるぞ。ベルマン、起きなさい。遅刻する、遅刻する。早く食べなさい。わあ、おいしそう。もうでも時間がないんだ、遅刻しちゃう。すみません、遅刻しました。みんなは、もしかしてみんなも遅刻か。ベルマンさん、ずっと待ってたんですよ。電話にも出ないし。電話？携帯と間違えてリモコンを持ってきちゃった。早く乗ってパトロールに行きましょう。はい。まずい、スノーキャッスルに遅刻しちゃうわ。夜更かししちゃって朝起きれなかったの。あ、パンクしたみたいです。見に行きましょう。困ったわ、どうしましょう。完全に遅刻しちゃうわ。大丈夫ですか？ええ、でもタイヤがパンクして。どうしよう、今日はクラスでスノーキャッスルに遊びに行く予定なのに行けなくなっちゃった。うさぎちゃん、安心して、私たちが送ってあげるよ。本当？ありがとう。うさぎママさん、事故の処理は私が手伝います。ありがとうございます。シートベルトを締めたら出発するよ。うわ、すごいクマ。ちょっと夜更かししちゃって。寝坊して朝ごはんも食べられなかった。
前の車はどうしたんだ？すみません、ちょっとうとうとしちゃって。過労運転は危険なんです。後で警察署まで来てくださいね。いいですね。はい。やっと出発できるよ。まだ間に合うかな。大丈夫、スノーキャッスルへの近道を知ってるから絶対間に合うよ。橋を渡ればすぐに着くよ。うんうん。橋が大雪で崩れてる。どうしよう。大丈夫、しっかり捕まって。に加えた雪上モードです。うわー、すごい。見て、あれがスノーキャッスルだよ。しっかり捕まって加速するよ。はっ、間に合わなかったんだ。みんな並んで、これからスノーキャッスルに入るわよ。ウサギちゃん、見て。あ、先生とみんなだ。ウサギちゃん、こっちよ。ありがとう。これからは早く寝るようにするね。よかった、間に合ったんだね。はっ、やった、にゃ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 、ははは。ママ、おはよう。あら、今日は早起きね。それに元気そう。昨夜はちゃんと早く寝たからね。おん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 、おいしい。ラブールゲームのワンポイントアドバイス。みんな、早寝早起きはとても大切なんだ。十分な睡眠は体にたっぷりの栄養を与えてくれるから、次の日起きたら元気いっぱいになれるんだ。いい生活習慣を身につけることで自分の体を健康で丈夫にすることができるんだよ。みんな覚えたかな？はい。パスワードは教えない。新しい鍵を取り付けたぞ。次はパスワードの設定か。よっと。設定完了。みんな、ドアのパスワードは覚えたかな？それじゃあ試してみようか。やったやった。1、2、3、4、5、6。ひしくいさん、パスワードは簡単すぎるとすぐに破られてしまいますよ。それにパスワードを口に出して言ってはダメよ。悪い人に知られたら危険だからね。教えてくれてありがとう。またね。もう一度パスワードを設定しよう。どんなパスワードがいいかな。お、そうだ、ふっ、よっ、ほっ、ん、お、ふっ、ほう、変更完了。新しいパスワードは覚えたかな？覚えた。よし、中に入ろう。はい。
パスワードロックね。それならこのスーパー解読マシーンで。簡単なパスワードね。楽勝すぎるわ。大量ね。もうなんでこんなところに行けが。もう全部なくなったじゃない。あ、この家もパスワードロックね。このアンサムに解けんべー。鍵なんてないわ。解読失敗。なんでそんなはずないわ。もう一度よ。そんな、このパスワードは解けないわ。隠れなきゃ。家に到着。鍵を開けよう。鍵開きフォーメーション。パスワードは盗み聞きしようと。パスワードは秘密でしょ。何も聞こえないじゃない。それなら覗き見よう。それ開けられた。もう全然見えないじゃないの。このアンサムに解けめー。鍵なんてないわ。はい、ボールだよ。ありがとう。みんな、クイズに参加して正解するとキャンディーがもらえるよ。わあ、キャンディー。第1問、数字続き。1、2、3、3、2、1、1、2、3、4。はい、5、6、7。うわ、正解。それじゃあ、バナナの色は黄色。また正解だよ。もう一度、パスワードは1、1、5、5。待って、パスワードは他の人に教えちゃダメだよ。あ、そうだ、秘密だね。ゲームはいいや、バイバイ。え、行かないで。もう少しで分かったのに。まだ手はあるわ、今度こそ。ふんふん、へへへへ。あ、誰だろう。お姉ちゃん、うちの前で何してるの？ドアロックの会社のものよ。鍵が安全か確認しに来たの。みんな、鍵のパスワードを教えてくれる？パスワード？どうしよう、教えていいのかな。パスワードがないと安全を確認できなくて泥棒に入られちゃうかもよ。泥棒が入るの？それなら教えた方がいいね。パスワードは1155665。パスワードが分かったわ。なるほどね。鍵には問題はないわね。とっても安全よ。やったー、よかった。キラキラ光るっと。全部盗んでやるわ。シュッシュッ。それひしくいさんちのドアが開いてるわ。見てみましょう。警察だ。あそこだ。それ散らかってますね。ひしくいさん、ラブール警部、どうしてここに。パトロール中にドアが開いているのを見かけてきたんですが、どうやら泥棒が入ったみたいです。でも鍵は閉まっていたのに、どうやって泥棒は中に入ったんだ。今日はドアロックの会社の姉さんが来て、パスワードを教えてほしいって言われたの。泥棒が変装してたんです。ベルマン君、パピーさん、現場を調べましょう。了解。警部、どこにも泥棒はいません。もう逃げたんでしょうか。家の周りにも異常はありません。あのおもちゃの家、さっきはあっちにあったはず。煙突から尻尾が。見つかったか。誰もこのアン様のことを捕まえることは
できないわ。またあなたですか。待ちなさい。はあ、このクソレ。お、みんな気をつけて。うわ、はあ、お、はっ、待て。失敗だ。ダブルケーブのワンポイントアドバイス。みんな、お家のドアがパスワードロックの場合、パスワードを他の人に教えないように気をつけてね。もし悪い人がパスワードを知ってしまうと、簡単に家の中に入られてしまってとっても危険なんだ。絶対に忘れないでね。わっ、スクールバスの安全教育。ケーブ、見てください。また雨が。お腹が痛い。危ない。よし、じゃあ、おって。痛たたた。新入さん、早く病院に行きましょう。でも、今日は新入生を迎えに行く予定なんです。大丈夫です。私もスクールバスの免許は持っています。新入生は私たちに任せてください。羊先生は水牛さんに付き添って病院へ。子供たちは私とベルマン君に任せてください。子供たちを頼みます。任せてください。準備完了、出発。みんな、おはよう。わあ、ダブルケーブが送ってくれるの。早く早く、押さないで。押しちゃダメだよ。みんな、スクールバスに乗るときは列に並んで一人ずつ乗るんだよ。その方が安全だからね。わかった。よくできました。一緒に座ろう。いいよ。座席は一人につき一つだよ。各座席には専用のシートベルトがあるんだ。安全のためにもちゃんと締めようね。そうなんだ。ハリネズミくん、一緒に座ろう。みんな、シートベルトは締めた？はい。はい。よっと。出発！進行！バスの車輪がくるくる、くるくる。座ったね、出発するよ。はい。バスに乗って坂を上に下に、バスに乗って坂を上に駆け抜ける。あ、うわ、なんだなんだなんだ、ケーキか。ハリネズミちゃん、スクールバスの中で食べ物を食べてはいけないよ。他の人の迷惑になるし、危ないからね。ラブルケーブ、どうしてわかったの？口元にクリームがついているよ。わかった。ペペ、行ってきて。行ってらっしゃい。みんな、おはよう。おはよう。サイ君、シートベルトを忘れずにね。閉めてよ。バスの車輪がくるくる、くるくる回る。バスの車輪が回り、街を回る。
僕も持ってた。ん？面白い。ん？わあ！あった！おっと！危ない！サイ君、さっきみたいに窓から手や頭を出すのは危険だよ。うん、もうやらないよ。こっち見て。お、にバブルマシンか、僕も持ってるよ。え、シャボン玉？おかしいな、気のせいかな。なんでこんなにシャボン玉が？まずい、間に合え。みんな大丈夫？大丈夫。さっきは本当に危険だったよ。みんな、スクールバスの中では騒がないようにね。事故につながってしまうかもしれないからね。怖いね、もうしません。うん、必ず覚えてね。それじゃあ出発しよう。みんな、またね。またね。みんな、スクールバスのルールは覚えたかな？うんうん、覚えた。バイバイ。ラブルケーブル、ありがとうございます。もう大丈夫です。これはお礼です。ありがとう。スクールバスドライバーも大変だね。ポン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 。あ？ラブルケーブルのワンポイントアドバイス。みんな、スクールバスに乗るときは必ずルールを守ろうね。列に並んでシートベルトを締め、車内で食べ物を食べたりゴミを捨てたりしないこと、窓から手や頭を出したり車内で騒いだりしないでね。みんな覚えたかな？ワン！警察の変装授業。さあ、えい、はっ、やー、さあ、やっほー、それ、あった。ラブール警部の変装授業。はっ、変装はとても便利なスキルで、悪者を捕まえるのに使えるんだ。うんうん。その1、頭部の変装。それ、はっ、待って。え、ゲームはどこ？ここですよ。うわー、やってみよう。えへへ。これは違う。別のは。これだ。完璧な変装でしょう。やっぱりだ。その2、全身の変装。隠れ身の術、それ！よっ！ゲームはどこだ？ここです！わあ、すごい！やってみよう！それ！わあ、ここいいな！ここに隠れよう！ベルマさん、もう隠れてます！全然気づかなかった！じゃあ別の場所にしよう！
お？あ、いい匂い。あ、お、キャー、ケムシ。お、お？ここが良さそうだ。へへへ。お、え？お？キャー、食事植物だ。あ、あ、助けて。次は実践に入ります。変装技術を使って窃盗犯の狼を捕まえますよ。よっ、任せて。変装完了。それ、お、誰か来た、隠れて。ダリヌン。わー、このケーキと写真を撮りたい。いいわよ。はい、はい、わあ、気づかれてないですよ。僕も。イエーイ。ほっ、た、フルーツケーキだ。仕上げにさくらんぼ。おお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 おうん、セルフサービスのスーパーへようこそ。へへへ、セルフサービスだって、誰もいないうちに盗んじまおう。へへへ、お、わあ、大きなフルーツケーキだ。持って帰ろ。あ、へへ、あ、ははは、俺様はグルメ怪盗だ。お、あ、あ、警察にも捕まらないぞ。瀬戸藩の狼。見てろよ。狼よ。お、キャー、ケーキの化け物だ。怖すぎる。待て、逃げるな。え、うわあ、あ、あ、おい、うわあ、キャー、助けて。せー、キャー、あ、あ、痛い。ベルマンくん。オオカミを捕まえたんですね。ケーキ怪物たちだ、来るな。おお、変装成功、任務完了。日焼け止めを塗ろう。わあ、日差しが強いですね。日焼けしないように注意しましょう。じゃじゃーん、ゲーム準備万端です。わー、日焼け止めがいっぱい。あ、あ、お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 、遊ぶ前に日焼け止めを塗りましょうね。あら、はい。日焼け止め、日焼け止め。やだよ、めんどくさい。ぴょんち、日焼け止めを塗らないと日焼けしちゃうよ。うんうん、私も塗ったよ。日焼けなんて怖くない。遊ぶぞ。ぴょんち、待って。やった。腕がヒリヒリする。ピョンチ、遊ぼう、遊ぼう、今行く。それ、いけ。痛い。
がジンジンしてきた。暑すぎるのかな。ダッチ、それどうしたの。あれ、なんでこんなに焼けてるの。なんでみんな平気なの。だって日焼け止め塗ってるもん。キャボットも平気なの。僕たちロボット、日焼け止めいらず。さあさあ、あ、そうか。また遊ぼう、また遊ぼう。えい、うわ、痛い。イエーイ、うわ、えい、痛い。近づかないで。日焼けしちゃったよ。早く帰らなきゃ、暑い。危なかった。あ、それ。あ、雲の影にいれば日焼けしないはずだ。よし、まずはストレッチからだ。1、2、3、4。足を伸ばして、よし、それ。熱すぎる。アイス、アイス。あ、アイス屋さんだ。あそこに隠れよう。あ、いちょ、ほいちょ。冷房もあって涼しい。ありがとう。なんで行っちゃうの。ピョンチーの日焼けがひどいです。見に行きましょう。はい。こんな遠くまで来ちゃった。どうしよう、どうしよう。おっ、日傘だ。助かった。ピョンチーはあそこです。泳いだ方が早いや。それ。うわー、いたたたたたたた。うわ、痛い。痛くて泳げない。助けてー。まずい、ピョンチー危ない。さあ、それ。日焼けが火傷になってます。急いで病院へ。ダブルケーブのワンポイントアドバイス。みんな、長時間日光に当たると皮膚が傷つき、赤くなったり水ぶくれができたりするんだ。だから外で遊ぶときは日焼け止めを塗るなどの対策をしっかりと取ろうね。そうすれば日焼けは防げるんだ。ワン